はい、こんにちは、こんばんは、タカです。12月に入ってからドルの売りというのがすごく強く出ていますね。下には大きなサポートがあったんですけども、12月の1日下の方に抜けてからこのトレンドが継続しています。もともとドルというのはずっと売りの流れが出ていたんですよね。これ11月に入ってから売りの流れがすごくはっきり出ているんですけども、ただこの下のサポート11月では割ることできませんでした。月が変わってどうなるかというところを見ていたんですけども、しっかり割ってきましたんでね、今は完全にこのドルの売りの流れを見ていくことになると思います。あと少し気になるのが、この12月に入ってから欧州時間に入ってからドルの売りというのがすごく強く出てくるんですよね。1日の日は少し買い戻しもありましたけども、後半売りが強く出ています。2日の日もそうですね、これ高値からしっかり売りが出ていますし、昨日もそうですね、夕方に入ってからしっかり売りが出ています。こういった繰り返しの流れというのはやっぱり気になりますので、今日も欧州時間に入ってからのドルの売り、これはちょっと注意して見ていきたいと思います。あとはこの日足の流れですけども、安値更新の流れがしっかり出ています。今日も日足の安値更新、これはしっかり見ていきたいと思います。あとは今週この大きなサポートについてずっと話をしていました。はい、こちらが4時間足に週足を重ねています。週足はずっとレンジ相場を最近は組んでいたんですよね。8月に入ってから8、9、10、11月と、ずっとレンジ相場を組んでいたんですけども、12月に下の方に抜けてきています。ただこの週足はまだ閉じてはいません。週足は今日閉じるんですよね。ということは金曜日の終値までにこの辺りに戻ってくると、これ週足はレンジをブレイクしたということにはならない。もし抜けていないということになると、今はねこれ売りの流れが出ていますから当然ショートをしていきたくなるんですけども、ドルのショートをしていくということはこのレンジの下限でショートをしてしまうということになります。レンジの下限でショートってやっぱり危ないですよね。ただこれしっかり抜けてくれば話は別になりますので、今日のこの週足の終値はすごく大事になってきます。だからこの1週間下落の流れがもし止まった場合は反転の流れに注意をしていかないといけないかなとも思っていたんですけども、これかなりの下落になりますんでね、1日でこれだけ戻すということになると、それは相当すごい値動きになってくると思います。現実的には難しいと思いますんでね、これ週足はもう下の方にブレイクという形で見てもいいんじゃないですかね。ということは来週もこの週足の安値更新、この流れを見ていくことになります。しばらくはドルの売りの流れをね継続して見ていくことにはなりそうですね。ドルの売りということはドルストレートの通貨で見た場合はロングの流れ、最近ドルストのチャート、日足で見ていけばどれも高値更新の流れが見えていますよね。ということはこの流れの継続を見ていくことになるかなと思います。はい、こちらが通貨の強弱チャートになります。昨日実はすごく面白い動きをしています。注目しているのは僕はこの円の動きなんですよね。ドルはまあ安定して売られているんですけども、この売りに対して円というのが、最近はずっとドルと円同じように動いていたんですけども、昨日はこの売りについていけてないんですよね。買い戻しの流れが入っています。ただ大きな買いが入っているわけではないですから、あくまで調整の値動き。ただ12月に入ってからこのドルと円というのは同じように売られましたんで、ドルストレートやクロス円、どちらも大きな上昇の流れというのが出ているんですよね。円が調整の流れに入ったんであれば、クロス円も調整の流れに入ってくるかもしれません。トレンドが出ている相場というのは分かりやすいですけども、一度調整の流れに入ってしまうと、やっぱりチャートの方はすごく難しくなってしまいます。今日に関してはクロス円は慎重に見た方がいいかもしれませんね。そして継続して売られているドル、つまりドルストレートはトレンドが引き続き出ていると思います。この流れはしっかり見てはいきたいかなとは思いますね。そしてドルと円とに同期性がなくなっていますので、注目はドル円ということになります。はい、こちらがドル円の1時間足日足を重ねています。昨日チャート見ている人はね、大きな売りが入ったと思ったんじゃないですかね。相場の方比較的大きく動いていたと思います。直近のこういった安値も割っていますから、重要なサポートを割れたと見ている人もいるかもしれません。説明の前に一度4時間足の方を見てみたいと思います。はい、こちらが4時間足に週足を重ねています。この4時間足の流れを見て、昨日の売りが何かしらの影響を与えているように見えるかどうかなんですけども、どうですかね。僕はあまり昨日のこの売りが何かしら影響を与えているようには見えないんですよね。底値圏でレンジ相場を作っている、ただそれだけの値動きのように見えます。直前には下落の流れがありますんで、当然売りが強いのはわかるんですけども、こういったレンジの枠の下を抜けているわけでもありませんし、例えば先週のこの安値、こういったところを割っているわけでもありません。昨日はこの高値から安値まで80銭ぐらいですかね、売りが出たんですけども、この値動きによってね、何かしら影響があったかというと、やっぱり僕はそういうふうに思えないんですよね。最近ドル円に関しては方向感のない動き、高値安値なかなか抜けていかないといった、そういった話をさせてもらっていたと思うんですけども、そういった環境もまだまだ変わっていないんじゃないかなと。はい、1時間足の方に戻ります。
今のこの冷やしってね、この高安、この高安どちらも抜けていない環境の中に、さらに小さな高安が見えていて、この高安もまだ抜けていない。昨日まではその中にさらに小さな高安があって、昨日はこの安値を抜けた。ただそれだけの動きだったのかなという気もするんですよね。マトリョーシカのような流れになっていますけども、ドル円に関しては僕は方向感が出てくるまではもう様子見で見ていこうかと、そういった話をしていたと思うんですけども、昨日の値動き確かに少し大きな値動きにはなっていたと思いますけども、この値動きで何かしら、相場の方が動き出すとは僕はあまり思えないんですよね。昨日は少し大きな流れも出ましたけども、ただドル円に関してはやっぱり大きな流れというのは生まれにくい環境というのはまだ続いているんじゃないかなと。高値安値、抜けそうで抜けない、抜けたけどもすぐに戻ってくる、そういった値動きにはなりやすいんじゃないかなと今でも思っています。僕はドル円に関しては引き続き積極的にはならずに様子を見ていこうかと思います。はい、こちらが15本足に4時間足を重ねています。昨日に関しては水曜日のこの安値ですかね、このあたりを割ってから大きな売りというのが出ています。ただ個人的にはね、ここ割れたからといって大きな売りが出てくるような環境があったかと言われると、あまりそういうふうにも思えないんですよね。これ少し縮尺を小さくしたいと思います。そうするとこういった流れが見えてくるんですけども、結局は行ったり来たりしているだけなのかなと。簡単に言えばレンジ相場かなといった感じはするんですよね。昨日の安値もしっかりこのレンジの加減でサポートされています。昨日は確かに売りは強かったんですよね。大きな流れが出ていたと思いますけども、こういった環境も合わせて考えるとやっぱりね、昨日の売りが何かしら大きな影響を与えてきたかと言われると、そんな風には感じないんですよね。引き続きこの中での値動きになってくるんじゃないかなという風に思うんですよね。高値安値どちらか抜けてくれば流れも変わってくるような、そういった環境はありそうですけども、いつ抜けてくるかというのも分かりませんし、それを見越したトレードというのも難しいと思います。結果というものが見えてくるまでは様子見になるかなと思いますね。はい、変わりましてこちらがニューヨークダウの CFD 1時間足に冷やしを重ねています。ダウに関しては大した動きはしていないんですよね。3万ドルを何度か乗せるんですけども潰される、そういった流れの繰り返しですけども、高値圏でしっかりレンジを組んでいます。足場がしっかりしてきましたんで、もういつ抜けてきてもおかしくないような状況というのは整ってきたのかなという気はしています。3万ドルなかなか抜けていないですけども、まあ、これだけの相場ですからね、高値圏でキープしているだけでも十分チャートは強いと思います。今はこの小さなレンジを見ていますけども、一回り大きな流れを見ていけばこういったレンジを見ることもできると思います。直前には大きな上昇トレンド、高値圏でレンジ相場を作っていますから、このレンジが崩れない限りはどこかでロング。今はこのレンジの中にさらに小さなレンジを作っていますから、この小さなレンジが崩れなければどこかでロング。この3万ドル前後でポジションを取ってしまうと、抜けるか抜けないかといった値動きに振り回されてしまいますんで、なるべくこういった小さなレンジを見るんであればレンジの下限からのロング、もしくは抜けた後の押しをしっかり待ってからのロングですかね。仮に小さなレンジが崩れたとしても、一回り大きなレンジがまだ残っていますからね、それだけチャートは強いんじゃないかなと思います。下は2万9000、上は3万、この間に挟まれた冷やしの値動きをしっかり見ていきたいですけども、チャートはかなり強いと思います。この高値圏でのレンジ相場、もうそろそろ1ヶ月近くになります。見ていきたいのは3万ドルからのしっかりしたブレイク、レンジの下限からのロング、もしくは抜けた後の押し目をしっかり狙ってはいきたいですね。はい、こちらが日経平均の CFD 1時間足に冷やしを重ねています。日経平均もなかなかこの高値ブレイクという流れが出てこないですね。2万7000を前にして足踏みが続いていますけども、じゃあ弱いのかということになると決してそんなことはないです。直前にはこれだけ強い上昇の流れがあって、高値圏でしっかりレンジを組んでいます。弱いんであればね、売りが入ってもおかしくないような場所ではあると思いますけども、しっかり高値をキープしていますからね。むしろチャートはすごく強いチャートだと思います。見ていきたいのはこの高値ブレイク、足場もしっかりしていますからね、まずはこのレンジからの高値のブレイクというのを見てはいきたいですね。ショートを見ていくというのは今のこのチャートからはないですね。ショートを見ていくんであればせめてこの小さなレンジの崩れぐらいは見てはいきたいなと思います。はい、こちらが金の CFD 4時間足に週足を重ねています。金に関しては少し面白い値動きになってきましたね。先週重要なサポートを割り込んだんですけども、今週に入ってから買いの勢いがすごく強いですよね。高値からのこういった下落の流れというのもありましたんで、サポートを割っているんであれば強い売りというのは出てきてもおかしくない環境はあると思うんですけども、今日もしっかり買われた場合、これ2本の足を合成してしまえば1本のね、下髭の長いピンバーになってくるかもしれません。
あくまで戻してくればということではありますけどもね、そうなるとこのあたりのサポートの強さというのが逆に目立つようになってきます。僕は金に関しては少し買い場というのを探していましたんで、こういったサポートの強さというのを見ていけるような環境になってくれば、このサポートをバックにロングの流れというのをね、少し見ていきたいなというふうに考えています。まあそのためにはまずは今日の値動きですね、しっかり買われないとそういった流れは見えてきませんので、この週足のサポートの強さというのを今日の値動きでしっかり確認をしたいと思います。はい、ということでドル円に関しては昨日動きがありましたけども、それでもまだ高安抜けていない、そういった環境は続いていると見ています。ドルも円も単独ではよく動いているんですけどもね、このドル円ということになってくるとなかなかドルと円とに差が出てこないですね。引き続き大きなトレンドや値動きというのは期待できないんではないかなと、ということは順張りを意識してしまうとドル円は難しいかもしれません。サポートやレジスタンス付近での逆張りというのがね、まあ、一つの考え方にはなってくると思いますけども、ただこういった抵抗は短期足では抜けますし、いずれ大きな足も抜けてくる場面というのは出てくると思いますんでね、それがいつになるかというのがわからないのがすごく難しいところだと思います。今はドルストレートあたり大きなトレンドも出ていますからね、そういったトレンドが出ている通貨というのに注目していった方がいいのではないかなと思います。ドル円に関してはそういった大きな流れが出るまでは様子を見てしっかり値を追っていきたいとは思います。今回は以上になります。ドル円以外の通貨に関しては別に動画の方を作りますので、でき次第概要欄の方にリンクの方は貼っておきます。それでは今日も頑張っていきましょう。